ちゃんと釣りました。今日だからです。沖縄から来ました。私は千葉から来ました。あとこの部屋はそれでは皆さんグラスを片手にハイサイ。チキンの。と思います。みんな足で踏むので。仕立てはこちら。めっちゃ食ってんじゃん。めっちゃ食ってんじゃん。